じゃあ行くか。歩いた歩いた。弓ヶ浜も夕方になってきたからスルーしようかな。雨降ってきたら困るから。ところてん食べましょう。ところてんか、ところてんね。ところてん嫌いじゃないけどそんなに好きでもないんですよね。初。ありがとうございます。出発です。GPS がまだ復帰しない。アンチところてんですね。いや、アンチじゃないです、全然。まだ降らないですよね。ですよね。ベネルプはパナソニックだろ。ところてんはムミ。ムミ、そうそう。ところてん買いそうですよね。ところてんの原価っていくらだろうね。原価。どうだろう。いくら原価安くても加工費がめちゃくちゃかかってたら。やっぱり独身は自由でいいですね。独身は。そうですね。海藻の味はありますよ。とにかく怪しくなってきたな。カレーライス600円、煮込み丼600円、焼きそば600円、ラーメン500円、安いな。パナもエネループのパクリみたいの出してるからな。パナも、そうなんでしたっけ。あ、エボルタってのありますよね。あれは大丈夫っぽい。本当に大丈夫ですかね。じゃああまり焦らずに行くか。どっちにしろ必死で漕ぐなんていうのはやらないですけどね。たとえ振られようとも。パナがエボルタか。なんかエボルタ君っていうのが、なんだっけ、マラソンみたいなことやってましたよね。なんかツイッターで、エボルタ君がどこどこに来たみたいな。これ27段です。だっけ ?24 だったかもしれない。あ、27段だ。バナナはフィンランドですね。バナナはフィンランドですか?え?どういうこと?バナナはフィンランドの意味がよくわかりませんでした。バナナはおやつ。バナナはおやつに入りますか。あのバナナのおやつにあたって相当長いですよね。今そもそもおやつ300円までとかいう制限あるんですかね。その幼稚園なり小学校なりで。山陽がどっち。私は前はエネループじゃなくて山陽の2700mAのミリアンペアージュ の容量でかい、一番でかいを使ってたんですけど、使っているうちに結構な頻度で劣化していくんですよね。で、エネループの方が容量は少ないけど、劣化を気にせずに、あとしかも放置しといても放電しないんで、今も 100% エネループ使ってます。え、牛乳?岡山、広島?ん?お。猫汁みたいな絵が描いてある。ていうかこの絵は猫汁うどんの猫汁かな。違うか。微妙に表情が違うよな。ん?ダイソー?うなぎはバリバリ使ってますよ。うん。16時26分、1時間ですか?それは多分無理じゃないかな。下田まで10キロってことはないですよね、ここから。とりあえず弓ヶ浜はちょっと飛ばさせていただいて。弓ヶ浜は行かないと。行かないとダメですか。防塵防水したいようです。1万ミリアンペア。パワーポンドこれいくつだったかな。パワーポンド。私はパワーポンドとあと1万8000のやつ2つ持ってきてます。で、実は昨日ですね。で、さっき言ったっけ、夜。パソコンと外部バッテリーの、つきたてだったら何でもいいです。外部バッテリーの組み合わせを一組一晩放置してしまって、実はフル充電できてないんです、昨日。なので、この後どんだけ持つかよくわかんないですよ。ただ、17時9分で、それは踊り子じゃないんですね。まあ、それかな。そのぐらいじゃないかな。また登ってる。サドルの位置はですね、足先がつく位置です。足のかかとはつかないですね。わ
かってるか。今なんだっけ、私は何の話してたっけ。あ、踊り子ですか。17時6分も。あ、じゃあそれでいけるな。ただ踊り子は確かかなり満席なんですよね。かなり満席って頭悪いな言い方。あのこっち来るとき下田からスタートも考えてて踊り子を検索したんですけど、土曜日の朝というか土曜日の踊り子は自由席か、大丈夫かな。あの踊り子の指定席は夕方まで空いてませんでした。まあ前日見たんですけどね。踊り子号の、横浜から下田まで行く直通のやつ調べたら空いてやしなかったですよ。いいですか。キムキですよね。なのかな。早くも振り返りが楽しみです。早くも振り返りが。ちょっと今日は間に合わないかな。どんな踊りを踊ってたのかな。うん、どんな踊り。お。ウサギか。ロードウサギ。下田まで。オーシャンビュー。オーシャンビューは伊豆急の車両じゃないんですっけ。オーシャンビューってあの、いや座席が海に向いてるやつですよね。海側に。ウサギの子。最近は中学で踊り子養成。ロボットダンス。中学？ん？何？どういうこと？満席ですよね。悪くないですか？ノバウサギ。最近そうか、ノバウサギってやってないんだっけ。テレビ見てないので。体を張って働いてるんですかね。あ、またあの絵本シリーズだ。絵本工事看板シリーズ。ポールダンサー。なんでポールが。これからは安心だね。ここまでやられるとなんか逆の意味に見えるんですよね。どれだけの全くですね。申し訳ない。逮捕か。新作ですね。新作ですね。あ、猫だ。がっちり。上の腕はあの家族は怖いよって言ってました。ドボックマあれ熊いた今。そう。あのセリフ入ってました。うん、下田まで20キロはないぐらいじゃないですかね。おう、今日、あ、割と不器用だな。まだ尻尾見えてますけど。てかなんかものすごくやりづらそう。がっちり。いきます。がっちり。わらわら。猫。なんか不器用だあの猫。不器用な猫。あ、そこにも猫いる。あそこにもいる。いっぱい猫いる。ここ干物屋さんか。干物屋さんの前猫だらけでしたけど。猫だらけでしたが。あ、延長しました。しましたよね。今のあれですかね。そう、何見てるんだっていうそんな感じでした。干物屋さんの店の前が猫だらけでした。だらけで言うと、まあ3匹しか見てないな。泥棒猫。うん、あ、あれ伊勢海老のシルエットだ多分。でもなぜあれ色が落としてあるんだろう。いいものですか。この干物はいいもの。猫は結構猫引かれますからね。なんか車に急接近されると立ち止まってしまうから引かれるらしいですね。まず相手をなんか見極めようとしてしまうから。ものは発行しているのよ。
いうのあれか、自分の中で気がするけど、ネタは光っているのよか。探偵、そうそう、菜の花今ありましたっけ。今日はだいぶ菜の花見ましたよ。うん、スピード、いやそんなに出てないですよ。あ、アロエだ、アロエだ。自転車、私はこれは巡航速度が25以下ぐらいなので、かなりのんびりしたペースだとは思います。一般的に言うと、一般的におしなべて言うと。でもこれを毎回言ってるのもなんか聞き飽きた人いますよね。スピードで言うと1日平均だと本当に10キロぐらいになっちゃいますからね、休憩含めて。うん、乗りすぎる。やっぱ引かれるのは夜が多いのかな。そうか、車の方も遠くから見えるだろうしな。荷物、菜の花咲いてますね。もう嫌ってほど見た今日。天気はこんな感じ。まだ降るようには全然見えないんですよね。うん、廊下が、あ、どうなんですかね、そのあたりスポーツ的な。お、またイソヒヨドリが鳴いてる。結構イソヒヨドリの鳴き声いいんですよね。ちょっとヒバリほどせわしなくない感じのバラエティに富んだ鳴き方ですよね。なんでバラエティに飛んでるけどもやかましいって言いたくなるのがガビチョウってやつ。全然休みなくさえずり続けるから。今28度あるんですか、この時間で。こっちはそんなに温度高くなくて、こっちの方が走りやすいな、そういう点では。あと空黄色くないし。パラーズ、トータル、ああ10年間トータルしたら距離はどのぐらいあるかな。今は 16.9 度です。今 16.9 度、ああ、まあ普通ですね。昼間一気に暑くなったのか。全くだ。3分の2がナンバー斜め。うん、いや、うるさいよ。まあそんな28度は異常ですよね。うん、12度。番号消えました。やった、泳げるですよね。ケツはそんなに痛くないです今回は。んよいしょ。 M 煙の霧ってことか。極端、うん、気温も消音できるんですか。真っ暗。アップダウン多い。浜松、あ、そう、確か浜松方面に今日帰っていくバイクの人が、今日途中から雨が降るって言ってましたね。秋か、早いな。下る、下流と書いて下る。
決勝、ああ TV なのかな。また数ヶ月たら瀬尾サークルに持ってって見てもらおう。この間少し締め直してもらったとこなんですよ。嘘つけ、信じるか。もうと切り替え、熱川の錦海鮮料理か。なかなか高級な感じがする感じですね。フレーム、いや、あのフレーム暗くのと明らかに前と違ってたんで、あれがもう一遍すれば多分わかるんじゃないかな。でもアルビトチタンの違いもあるな。お高級ですよねきっと。降らない、大丈夫。まあ、降って豆と認めなければ多分 OK ですよね。降ってないことになる。片側、何私のルートにそうだっけ。まあ、記録的な豪雨なんかしたことありますよ。逆に楽しかった。こんな豪雨なんか走れるなんてって、あのんアップダウン、降らない、大丈夫。だって私が認めなきゃ降ったことにならないから、私的には。水難ですね、昨日から。てか自転車が転がる難が多いですね。難が多いって昨日と今日1回ずつだけど、確かに昨日は2つとも水関係だったんですよね。1回自転車が2メートル下の水路に転げ落ちて、1回は足湯に入ってたら歩いてた靴下がぼちゃんして大変不快な思いをしたり、海落ちない落ちない。うん、水密機械、アメダスとか。昨日の水路にさ、でも本当に実害なくてよかった。水門、そう、ヘルメット、さらに重心がずれると厳しいんですよ。頭の表面の片一方だけ痛くなったりするから、あのヘルメットの右側にだけつけてるパターンとか、あと芸人の顔を取るためにヘルメットから前にあのステーが伸びてるやつとか、あの手のやつはかぶってる人の差大きいと思いますよ。私あれ一日中とかちょっと厳しいと思う。軽くですよね。全身に東京の方が降ってんのか。あ、パソコンは結構好きですね。その上でいろんなことができる。的に男は、あの下ネタ的な意味だったら男は別に好きじゃないが、そういうネタが大好きな人がやたら世の中に多いってことも知ってる。あの会社の別の部署の、あの部長さんだったかな、あの人は部長さんもやたらホモネタ好きなんですよね。あの社内の誰々がホモだっていうのをすんげー楽しそうに喋るんですよ。お小遣いですか。お小遣いは無限です。私がなんだっけ、私があのガマ口なので、いやガマ口じゃなんてんだ、財布の紐を私が握ってるので大丈夫です。まあ、他に握る人いないんですけどね。そういうネタは和を和やかにそうだろうかって本ネタの話ですよね。なぜそんなに楽しいのかが、でもあんなに楽しいという人が多いんだからかも、そうかもしれないですよね。最近自分の汗が豚骨スープを腐らせたような匂いがします。匂いがしますか。女は好きですか。女はまあ好きですね。でも世紀末的な感じで女とか言いながら襲ったりはしません。右いらっしゃいませ。ツーナイナーですね。
少ないな。女体は好き。女体。わらわら、生まれ変わったらまたロボになりたいですか？うん、またロボに、今の自分になりたいかっていうと、割となりたくはあるんですけどね。この記憶を保ったまま、自分の子供の頃に戻れたら、戻れたらなんかすんのかな。下田までですかね、今のは。もう20キロは切ってないかな。十何キロじゃないですかね。全然調べずに行ってます。いかん、パートナーがパンツァーに見えた。あるいはパンターに見えた。9歳くらい。よっと。田んぼ。今日は止まんないです。今日は止まりません。タイトル見ろ。タイトルを見ろ。でも確かに止まりませんで野宿ですかって聞かれるのも今日分かった。どこ配信？10キロちょいぐらいか。まあそんなもんですよね。この星には42年ぐらい前かな。だいたい。それ以来地球住まいです。あなたの部屋に泊まりません。11メートルか。ん？川越何？昨日60キロぐらいだと思います。ん？ 16.5 キロ。まだ結構あるな。下田まで 16.5 キロ。思ったよりあるな。翌日に疲れが残らないんですか？翌日に、あんまりですね。あ、弓ヶ浜あそこですね。弓ヶ浜、ここから見えてるから弓ヶ浜はもういいでしょう。多分これで競馬新聞読み漁る方方、私ですか？そうそう、疲れない程度に。あ、分かる。じゃあもう10キロくらい なってるかな。弓ヶ浜あれですよ、現場に立つよりもここから見た方がよく分かりますよ。弓ヶ浜、ほらほら、あれですね、あっち側に川、橋が、そこに橋がないんで、ずっと向こうに行ってからまた途中なんかアップダウンしながらこっちまで来てやっと海岸につけるっていう地形だったはず。なのですごく乗り気じゃないんです。余ったベンツ維持費かかりそうだからいらないです。私は運転できないし、ほぼ。下田影さんいますね。弓ヶ浜、弓ヶ浜ので、何が、あの砂浜が、弓状の砂浜が結構長いですね、ここは。あ、で、泳いでる人いるな。あれ、サーフィンかなんかかな、多分。肉眼だとよくわかりませんが。ペイペイドライバー。ペイペイでございます。よっと。ここからだと何やってるかよくわからんな。あ、でもやっぱりウォードある。パンチパーマになぜしない。今の髪型が好きだから。いや別に好きでもない。髪型なんて人格を表すものじゃないからどうでもいいはず。寒そうですね。寒い、今気温は割とちょうどいいんですよ。すごいことに、こっちの空よりもってことですよね。あ、よかった、こっち来て。手前は大野川です。ん、あ、大野川、大野川さっきどっかで通ったよな。さっきの桜見たとこですかね、大野川。餅をも拾ったとこですかね、餅。とりあえず餅は持ち帰ろう。ダジャレじゃなく。ロボさんとリスナーあげてるとミニオキトシですね。ミニオキトシ？センサーセンター、ほぼってます。とりあえず短くなればいいっていうレベルで。モヒカンはちょっと会社でなんか言われそうですからね。マジレスすると、マジレス。
宇都の東京って言い方もすごいな。あなたの近所の秋葉原みたいじゃないですか。日時計水温んどこ。思想が本当思想がありますか。これはこの放送思想感ってあったっけ。メタルギアは、PS からやってますね。 PS1 から。でもどんどんなんか映画方向に行ってますよね。でもゲームの本質的なところはやっぱり自由度が高いというのも違うけど、なんていうのかな、ゲームの中にそれなりのなんか現実っぽい世界があるっていうところの再現度はすごいと思いますね。メタルギアはなんていうのかな、決まったことしかできないというのもちょっと違う。なんていうのかな、なんか世界がグリッドで仕切られてない感じっていうのかな、なんかそんな感じが好きですね。ゲームとしてはいろいろ。パネキットとかも、パネキットもそういう観点かどうかわかんないけど、パネキットはどちらかっていうとあまりにも自由度高いところが面白いのかな。自転車旅行、すいません全然関係ないこと話してました。でも自転車旅行は本当に面白いですよ。さっきも小味亭で全然知らない人たちとテーブル一緒になって、で親父といろいろ話をしながらうまいものを食うっていう、しかも鹿ステーキですよ。ああいうシチュエーション面白いですね。これカメラヘルメットの真上じゃなくてヘルメットのちょい前方あたりですね。くしゃみが。くしゃみが出ねえ。うん。こういう。その後なんか深くなんか友達と付き合うみたいなことはめったにないんですけど、そうなんか旅行先でたまたま会った人と面白くお話しするとかいうのは好きなんですよね。ただその後年賀状やり取りしたりはしないんだよな。あれはあれですか、雪吊りですか。雪吊る。うん、シムシティ10度高いんですかね。あ、すいません。あ、一期一会かな。なるほど、一期一会いい感じですね。もうナマコでしたね。ナマコウォールでしたね。海岸沿い弓ヶ浜ちょっとん？あ、エスケさん今日走ってますよね。浜名湖か。確か浜名湖のあたりを一周するんですかね。淡泊、そうそう、なんか海の中走ってほしいな。越谷なんかその深く付き合う友達付き合いっていうのが全然できてなくて、我ながらこれ普通とはちょっと違うんだろうなと思ってる。じゃあ限りのよっと、なんかコピーワンスみたいだな。コピーは1回まで。お、いらっしゃいませ。知らない食堂入るのが好きだよ。知らない、まあそれもありますね。まあ今日行ったところはもともと評判聞いてたんで、でもあそこまでなんていうのかな、生活感があふれるところとは思わなかったな。外から見てもそう思わなかった。いや、しつこいというのはちょっと言い過ぎだとは思うんですけども、なんかその長く付き合ったりっていうのがないんですよね。経験でしょうか。これ右に行くとさっきの弓ヶ浜ですかね。あと何話してたっけ。最初は知らない人だよ。うん。あ、そうそう。で今日行ってきた小味亭。あまりないですね。小味亭さんはテーブル、食事するテーブルから親父さんの寝室とかですね、物置とか全部開け放して全部見えてるんですよ。あれがなんかいい感じでした。右行かない、行かない。イエス、生活感。これ青野川って書いてありますね。大野川じゃなくて青野川か。青野と書いて大野と読むのか。青梅みたいに。あ、ここの桜は時期が違うやつだ多分。
あ、そういや前この辺り走った時桜あったな、どっかに。青のでいいんですかね。大倉リーダー、じゃあ左。白浜まで行く。ん、白浜はどこですかね。こっちの方なんでしたっけ。ここは白浜。あれ北風だな、これ。壊してよ。いや、美味しかったです。鹿肉あんなに普通にうまいなんて思わなかったな。今静岡県です。あの県聞かれること結構多いですね。やっぱり大雑把にまずどこか知りたいっていうのがあるのかな。下田を過ぎたとこ。下田を、ああが白浜か。平井堅、平井堅ってなんだっけ。モテモテ王国書いてた人は長井堅だっけ。あ、白浜岡山県のは行ったことあります。温泉も入りました。いやいや、ん、枕堅だ。そうか、鹿肉うまいですよ本当に。何も聞かされずに食ったら薄って思うかな、あれは。多分ソースの味で、かなりソースの味に左右されるので、ステーキって私がそう思ってるので、なんかソースかけない方がいいんだっていう考え方もありますけどね。寒冷前線が疲れました。寒冷、あなたが決めちゃダメです。房総の白浜どこだったかな。バンビティ、あれうなぎか。うなぎが、鹿に食いましたよ本当に。今日は一人のグループ。あ、ここ右か、下田は。どっちだ。 GPS 地図の赤い線が、あ、そうだ、ここ右に行って海沿いの細いとこ行こうと思ってたんだ。細いとこ行こう。確か前島田さん確か通った道じゃなかったかな、こっちは。なんかとんでもないとこ通るんですよ。電波なかったかな、もしかしたら。しもった。こっちは電波ないかもしれません。人参でしか、美味しかったですよ。あの本当に美味しかったんで、普通に。なんかあの、なんていうのかな、その野生肉独特の臭みみたいなのは本当に全くなかったですね。ちょっと今持ってない。白浜、そうなんですか。上りはどうかな。そんなに上り下りは多くなかったと。多いな、上ってますね。よいしょ。マーガレットラインはさっきちょっとだけ通ったと思います。ロードバイクか。ロードバイクはドロップハンドル苦手なんで。あとロードバイクはなんかステータス持ちすぎてるのがちょっと気にかかる。自転車でかっこいいって言ったらロードバイクだよなっていう認識がありませんか、今世の中には。あの最終的にはロードバイクとかいう、そういう考えありませんか。それなんか過剰に反発してしまう。へそ曲がり、申し訳ない。ないっすか。市場主義、ググってみるとあまりなんかロードバイク市場主義っていう批判めいた言い方は存在してないですね。不便なんですかね。女性はあまりないですね。今こそすごい世の中の流れに逆らうロボさん。世の中の
そうそう思ってますよね、本当に。すげえ、すごいテンションだ、すごいテンションだった。見えましたかね、今のワンちゃん。超こっち見てました。ハーフブレーキ、ハーフシック。そう、網戸がなんか外側になんかはみ出しつつありましたよね。お喜びいただけましたか。さすが。ん？何の音？網戸が見えるか。GoPro で見るのがちょっと楽しみ。多分ポメラニアンじゃないですかね、あのふわふわの感じ。危険な運転してる人が目立つんでしょうね。感動しましたか。何の音？ん？今登ってます。あれどこから音がしてる？ブーとかいう。歓喜の。道でしたっけ？そこそこ登るな。あ、スピッツ、あれも気が荒いんでしたっけ？今、なんだ難しいな。あ、こんにちは。あ、歩きの人。今の人は、なんか、あれですかね。イベントで歩いてる人かな。いいですかここ。どんだけあるんだったっけ。まだ登って登って、歩きの人でした。まあいいや。ここまで来たからにはもう引き返せない。と、歩きでやってる人もいますよね多分。トンネルいっぱいありますよねこの先。また人がいる。なぜ？あと9キロぐらい。9キロ。こんにちは。ありがとうございます。いや頑張っては、そちらもなぜそんなこんなとこ歩いてるんですか。足で。ちょっとお茶。お茶。冬至、2日間でちょうどいいぐらいだったの、1本で。3時かな、ここは。あ、フォーマって3時でしたっけ。はい、自転車。ふう、よっと。これが私の自転車です、今乗ってる。トンネルだ。また人がいる。ブラシ炊いてて、写真撮ってる。なんか曲がってる自転車ですね。曲がってます。ビアンキです。ごくごく言います。なんで人がこんなに歩いてるのかな、ここ。積もりっぽいな、これ。やった。ああ、すいません。やった。取られた。今、後ろから取られた。おお。味があるな、味が。そして電波切れたっぽい。これだもんな。ふう。
延長はできてたから、多分次の延長時間までには電波圏内に戻れると思うな。お、来た。コメントちょっと来た。下り来てしまうのこれだと。標高40。車も通るのか、ここ。海の里。そうな、あ、復活してきたかな。ダンシング、ダンシング、さっきから誰と話してるの。さっきから誰と。一気に来たから今復活したかな、電波は。うん。さっきから。アメコイ、やめろ。あの、あれ貝は何？あの貝殻は延長確かさっき来てましたよね。あれ延長できてない。確か延長してなかったっけ。よいしょ。どうだ。あ、延長できてる、できてる。 OK ですね。で、電波も復活しましたね。 OKOK。 リロード願います。今口で言ったって遅れてる人には届かないんだよな。コメントでやらないと。で、ちょっと不思議なのは、延長さっきできてたみたいですね。あの貝殻は何。あれ、竹の棒の先に貝殻が刺してあって、これは何だろう。なんかその、鳥とか脅すっていう感じにも見えないですけどね。なぜ貝が。トンネルさっき特に受けました。あと立ち入り無用って書いてあるな。立ち入り禁止よりもさらになんか。あ、しまった、ライトつけっぱなしだった。水着か。消しの輪、貝の、おっと、なの、たのさ、その時からずっと。あとこれは残土持ち込み禁止かな。メッセージ、汚いですかね。で、こっから左に曲がっていく道もあるし、まっすぐ行って海沿い行く道もあるな。ちょっと左の道通ってみたくもある。ナイトスクープ。あー、これ左の道も面白そうだな。海沿い行ったらなんかトンネルばっかりでアップダウンひどそうなんですよね。どうだろう、これ左に行った方が面白いかな。排他的な人が住んでるな、排他的な。ロープウェイ乗るの。ロープウェイなんかありましたよね、アーツさんが言ってた。左行ったら、あー、登りそうだなこれ。いや、そうでもなかったです。最近は左の方が面白いかな。左はあかん。登るか登るか。これどのぐらい登るんだ。面白そうなのは左。アンケ、どう、分からんな。アンケ、アンケするの嫌だから左行こう。予定ルートじゃない方行きます。ガーミンのイートレックス30だから割と新しいですよ。ここ 2,3 年かな。こっち行ってみよう。戻らない。戻るか。天気。あ、今ここダメですか。趣味お金、まあ移動代と泊まるときは宿代ですね。食事代は普段よりそんなに上がってないと思う。あ、伊豆は確かに久しぶりに来ました。うん、結局同じところに出ますけどね。うん、ナビが。
私のこの今のイートレックス参上はなかなか満足してます。今日は下田駅、伊豆急下田駅行って輪行で帰ります。こっちは電波あるかな。竜宮公園、うまいか。登るな、だいぶ登るな。スマホの安上がりだと思う。そう、維持費もかかないし、ほぼ右が本当かよ。自転車8万円弱です。電波ないかこっちは。まあ8番も電波あったことか分かんないけど、まあ多分次の2丁までには海沿いに出られると思うんで、そこ止めとかないよなこっち。暗いな。もう少し一旦ぐにゃっと曲がった後にピークかな。トンネルがある。なんだあれ、見えなかった。よいしょ。標高70ぐらいだから読売ランド坂ぐらいかな。
なんか向こう側の出口の壁のあたり、いきなりラブアンドピース暗っ。グリーンだ。風が吹くとすごい音がするな。普通の民家なのかな、この辺りは。お、繋がった。海が近づいたからかな、やっぱ。あ、フォーレントって書いてあるってことは別荘かな、これ。今、消防しか来なかったな。川沿いの道か、あそこ川流れてるのかな。そうかな。ん？満天スターズ大浜。宿か。宿かな。でも今はやっぱりやってないっぽい。お、斬新な薪の積み方が。スクールオフィス。コメントワーク。みんな酸素タンク背負え。酸素タンク背負え。そろそろ電波来たかな。注目は苦情を言った方が捕まる。ん？ロボさん、まだかな。
もうすぐです、もうすぐ。うなぎ登り、イールライジング、ライジングイール。もうそろそろ FMLE のストリームが流れ始めるんじゃないかな。 FMLE が落ちてなければチェックしよう。PM2.5 好きだな。おっと、あ、しまった。FMC 終わらせてしまった。おっと。切れたか。繋がらんよな、これ。ん？繋がった。ん？これでいいのかな？あ、少し流れ始めた。あ、いったいった。いかがですか？いかがですか？リ、ロード。あれ？どうだ？今流れてるんですけど、これ違うストリーム流れてるかな、もしかして。どうでしょうか。来てない。違うストリーム流れてるか、これもしかして。了解です。再接続。違うストリーム流れてるな、これ。FMLE の設定が落としたときに情報が残ってないっぽい。もう一度、高度な設定で。アドレスコピーして、貼り付け。桁違いから救世主は丸ピンボケ能動です。よいしょ、ピンボケ。いつものことじゃねえか。どうかな。今度はどうでしょう。茶の行こう。来ました。さっきの何がまずかったのかな。アドレス間違ってないはずなのにな。というけど、お待たせしました。電波があるところまで降りてきました。さっきあの小さいトンネルを越えて、ずっと下ってきました。もうすぐ溝に出ます。で、あと、自動無理電池をまだオンになってるような。よし。行きます。もうすぐ溝に出て、下田まで、あ、そうか、今ここ。ちょっと待ってください。よいしょ。違うストリームに多分流れてましたね。FMLE の。GPS か。延長は今オンになってました。右に、なんで。延長はできるはずです。で、これでよしと。あと PC のバッテリー切れましたね、外部バッテリー。あとは本体で持つ分だから。2時間弱ぐらい持つはずだから、なんとか下田駅まで持つんじゃないかと。持たなかったら仕方がない。よっと。でバッテリーが 90% 以下になりましたよ。なりましたよね。天候も持たないかもね。天候も、いや、持ちますよ。あとパンク。かからないと思うので、袋詰めして、電車に乗せます。パン、まだ食ってなかったの
いや、チビチビ食ってるんですよ、昨日から。やっぱ割とポサポサしている。なんかフォーレントって書いてある家とか、あとなんか宿っぽい名前の看板とかあったので、こっちは帰ってからかな。折りたたみじゃないですけど、タイヤ外してやれば袋詰めできます。パンクイベントですね。海もうすぐ。バナナワニ行ったことないな。17時09分が特急の最終です。特急の、でも特急だったら乗れるかどうか厳しいかもしれないんで、まあ鈍行でもいいかなと思ってます。多分熱海まで1時間は変わらないですよね。でも横浜直通があったら美味しいな。回転で、やっと、バナナは2円に行かなくていいです。バナナは2円。名前がインプットあるだけなんですよね。これはミサイメージ。オーシャンリゾート、アメリカンハウス、海宿、ペンション、プチホテル、全部違うなこれ。すごいですね。多分全部宿なんだろうけど、全部肩書きが違う。あと、あそこのバリフリゾート、海宿、太陽人って、太陽神って確か SF にあったような、そういうの。これ左でいいのか。おっと、バナナを見ながらワニを食べるんですね。ここはライトアップ、ライトアップじゃないけど、蛍光灯がついてる、このトンネル、すげえ近代的、モダン。やばいか、ライトついてる。蛍光灯ですよね、これ多分。 LED でもないし、トンネル専用の照明でもないっぽい気がする。素彫りですよね、これ。いわゆる正確な定義は分からんけど、素彫りっぽい。わあ、リゾート地出た、いきなり。何このリゾート州、なんすかこの地中海風とか、なんか日陰みたいに言ってますけどね。っていう、あそこだけだな。そこから先はまた普通の、まあ住宅地というのか、別荘地というのか、なんかあそこの角だけやたら集中してますね、店が。金持ちのどうだろう。あ、缶ですか。な、そうそう、オーシャンリゾートとかで、いや、せず悪いとまで言わないです。すみません、そこまで言わないです。ただなんかツヤつけと感じがしたんで、ツヤつけと。ここもギャラリーカフェとかですね、浜坊。あれ今やってないかな。今日、今は営業してないっぽいですね、少なくとも。リゾット州。リゾットってなんかチーズの中で作るってイメージがあるな。チーズの器に入れて盛られる感じ。リゾット。そう、ツヤつけと格好つけてるというか、そういうニュアンス。こっち側から予定ルートだと、こっち側道がこっちの方が細いっぽい。おお、伊豆から今帰るに決まってるじゃないですか。今帰りますよ、すぐに。無事帰る。ここも桜咲いてますね。アウト。いや。ちょっと近道になるな、こっちの方が。水場に来るとヒヤヒヤする。
いやいや、そこまで。確かに水に近づくだけでトラブルを起こすみたいな。旧道っていうか、まあ住宅地の中ですかね、これは。ん？あれ？そっちだよな。レストラン&ビリヤーズ。スケボーだ。スケボー。スケボーってあのなんか、車輪が1個前後に1個ずつしかついてないやつかな。あと今の女子じゃないのかね。ないのかねってかな。うん、この辺りあの人だいぶ多いですね、住んでる人。民宿ですかあれ。あ、やっぱりあの海沿いのってことですよね。うん、椅子はまあ結構広いですよね。でも紀伊半島ほどじゃないな。紀伊半島広すぎ。静岡かよ。カメレオンテは特に問題ないって感じですかね。お別れはあと1時間以内ぐらいには着くと思うんですよ。今伊豆急下田駅に向かってます。多分あと 6,7 キロぐらいかな。ここだったらお、タギウと書いて閉じてるのか。ここで多分前来た時にそれこのネタはおそらく言ってたはず。私は田んぼの牛と書いて当時と読む。納車待ち。私は天丼にあったの買いました。サイズはちょっと大きかったけど、今すぐくれってことで。タウシタウシタウシ当時か。タウジタウジとタウシ当時当時かな。何度もですよね。こそこそ忘れるから。倒し倒し。ん？なんか今ポツッと来たのはもちろん気のせいですよ。紀伊半島以外ですか。淡路島も行ったしな。行ったことなくて走りたいところってどっかよく知らないです。あ、踊り子、踊り子かな。スケボー的なやつは、あれスケボーじゃなくてなんて言うんですかね。なんかポツッという感じが。奈良の山奥、山奥ですか。その辺りもどうなってるか全然わかんないんですよ。あとどんぐらいだ、下田まで。ストップ、いらない、いらない。あ、そうか、ラスト水なんで雨に降られたら確かにフラグ回収になりますね。武士と雨。武士。ん？何色奇跡？虹色かなんかか。鈍色とかか。鈍色の奇跡。いたとかになんか停車っぽくなりますよ。うん、あと1時間。ん？何キロ？のどめ色の奇跡。いきなり普通のお店に。ん？キサ？キサ？どこですか？キサ。急に車増えましたね。うん、今ちょっと下ってました。ここからまた微妙に上り。あ、まあ、そう。35分。まだちょっとあるんですけど、距離。パンクしたら、まあ10分ぐらい、15分ぐらいかな。ここです。いやいやいや、まだまだ。下立ってたまるか。こうなったら配信の方はもう諦めるかな。3キロ。え、そんな近いですかね。よっ、登る登る。登り、ここは多少わかるんじゃないですかね。
落ちてきた。まだ終わらんでしょう。延長してないかな。卵いらん。あ、確かにちょっとポツポツ来てる。買い物ですか。あのアンさんと2回行った喫茶店とか、あそこサンタなんだっけな。ちょっと時間的に遅いかな。今日伊豆急下田からサーファーか。すごいな、手に持って、手にサーフボード持って自転車乗れるのか、すごいな。あの改造品がありますよね、自転車の。あのリスナーの皆さんに私は映像以上のものは届けません。3キロ、本当そんぐらいですかね。砂浜。今のサーファーはすごいな。これは雨じゃない。ロボの涙だ。涙か。天の涙か。タタド浜かな、あれは。カツカレーの帰宅って言ったのはここですか。これですか。カツカレーの店って書いてあったっぽいけど、今うなぎが対応しております。風はところにより強いですね。でも全体的にはそんな感じ、そうでもないです。あ、これです。そのことですかね。メインロード、ドハ、なんでの砂ですか。ああ、その風に吹かれたからですかね。至る溶岩、至るフーズ、なんだろうここ。ボブマーレー。雨に降られても頭皮は守るんだよ。頭皮、頭の皮のことが頭皮。今はまだ結構余ってますね。フロントは真ん中で、後ろが下から3段目ぐらい。大盛りカレーか。多分食い切れないの私は。カツカレーって書いてありましたよ、カツカレー。六輪車だ。なんかさっきからパンかじってるんで、そうでもないかな。そうでもない感じです。そうですね。あとありそうなとこで、横浜市内とかでも結構届かないことありますね。逆にうちの近所とか割と届かないとこ多いです。あの小さい里山があるからな。んかけカレー持ちですね。先週自転車で行った時ですか。先週は1日目が野田線沿いに走って行って、昼過ぎに出発したから昼飯食ってないですね、放送中には。で翌日の昼飯はラーメン食いましたね、あのギャラリーがあるとこで。で、あとあちが通りたいな。色崎はさっき行ってきました。タイムシフトで見られるはずで、これあれってこの枠内だったっけ。うん、確かこの枠内だよな。
なべた。ん？イサキは釣れてないです。イサキは釣れたのって聞こえましたけど、そういう質問でしたか。今日イサキは釣ってないです。お茶なくなった。今日はイサキ狙いではなかったので。あ、そうだ、 GoPro は電池は大丈夫なはずだよな。うん、まだ大丈夫。お、筑波大学下田臨海実験センター。足湯は今日はいいです。あ、また横のトンネルライトアップされてる。なんかすぐ、あ、市街地になってきましたね。で、雨ポツポツ来てますよ。雨いいやつ。もう下田市街地に入ってきてますね。これはか、下田影駅からけるの、からけるの。いや、帰る。2日間、今回120キロぐらいですかね。60キロずつ。もう大丈夫ですよね。もう大丈夫ですよね。いや、フラグ立てるな、そんな。そんなフラグ立てなくていいから。ん？あ、降っとるか。走っとるわ。うん、来てもらいますね。さようですね。17時台のに乗れれば乗りたいから、あの、いつも過去2回行った喫茶店さんには今日寄らずに行こうかな。サンタなんとかっていう、前アーツさんが、あの、アーツさん毎年クリスマスに、あれは甥っ子さんか姪っ子さんなのかな、あの、いや、そのあたり秘密だったんだ。秘密だ。確か、あの、公に秘密じゃないけど、その甥っ子さんなり姪っ子さんなり秘密のはずだから行っちゃいけないんだ、これ。雪降ってます。この水族館ですね。ちょっと右側通っていこうと思って、あの、商店街かな、まあ、街中の方、こっち行ったら車通り多いし、トンネルもあるし。いや、めいこさん、ちょっとそのあたりよく知らないんですけどね。なんかバレちゃいけないことがあるはず、確か。ベリーロードですかね。下田前に何度か回ってるんですよ。街中結構なんか、水路みたいな、海沿いの海の近くとかがいい感じだったような記憶がありますね。ピヨピヨ。仏壇破壊しペアでさらにお買い得って、なんか複雑なところがありますね。仏壇は別として破壊しがペアっていうのは、なんか含みがあるように見えますね。フェリー宮崎トムですね。古いですよ、そのネタ。何年前ですかね、あれは。10年は経ってないかな。というわけで、下田の町でございます。開国博物館、まさに開国。ナマコ壁。イエス、ナマコ壁。うん、10分ぐらいでもう着きますかね、駅には。ちょっと、あの、アスファルトが少し雨に濡れる匂いがしたけど、なんで、まだそんな降ってないのに。やっぱ自転車は車通のなくなった道走るに限る。ん？何がなくなった？あ、今のところですかね。ここから左にずっと行けば駅に着くはず。
ああ、降ってきてる、降ってきてる。雨が降ってきてますよ、結構。パラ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 来てます。で、私は駅に着いた瞬間に土砂降りになることを希望します。うん、もうすぐお別れですね。パッキングまでは一応移しておきますかね。ダメじゃ。ちょっとだけ降られてます。まだ気のせいの、まだ気のせいで済む範囲ですね。水難で踊り子満席でしょうね。じゃあ鈍行で帰るか。パラパラ来てる、パラパラ。初ですよね。自由席はどうかな。その特急の次に鈍行とかが、そっか、でも特急買わなきゃいけないしな。難しい。来てます？買わずで 降りるのか。皆さんいらっしゃいませ。でももうすぐ終わりです、この配信は。下田駅に着いて自転車袋詰めしたらそこで終わりです。袋詰めは前、確か駅前の屋根っていうのかな、そうかな。パッキングはネタ的にそんなに大きなとこじゃないと思うんですけどね。まあでも、こんな感じで自転車が畳めて、電車持ち込めるんですよっていうのを見せられるのはいいかな。そんなに大変じゃないというふうに思っていただければ。で、そのために私はできるだけ早く、できるだけ簡単そうにやらなきゃいけない。ちょっとでもあれとか言っちゃダメですよね。帰っちゃひどい。あれかな、駅は。ロープウェイ、向こうの方でしたっけ。目隠し。桜駅、あの時ですね、先週ですね。あれは東急だ。ベンチの人、動かない人たちですよね。なぜか桜駅の周りはブロンズ像っていうのかな、ああいうのは。がいろいろ飾ってあって。自分かかる。運搬、疲れるのはそうですよね。乗り換えの歩く距離が長い駅とか最悪ですよね。私は今日はこれで熱海まで行け、横浜まで直通できればいいんですけどね。止まったら踊り子号どうだろう。17時何分かの踊り子号は横浜まで行くやつかな。まあ、それを見てみよう。赤信号。これで降ってきたら最悪。歩車分離式だから、これは、でも車道今やから車道で行こう。熱海から新幹線、下田から鈍行。なるほど。なるほど。なんか、特急使わなかった分、新幹線で使う的な考え方ですかね。なるほどね。新幹線は、小田原の次どこへ止まるんでしたっけ？熱海新幹線来ないですよね。来たっけ？確か新幹線使ったら新横浜まで行けるから、多少楽になりますね。ヘリコプターか。また雨が。小田原新、熱海、熱海、あ、止まる。熱海止まります。熱海新幹線止まるんだっけ？熱海の人すいません。ありがとうございます。なんで、なぜ3回も言う。距離で。雨。しっぽり。止まりますかね。熱海の新幹線乗り場ってどこだっけ。新幹線大丈夫ですよ。ただ、あんまり置き場所ないんですよね。16分。児玉ひかりの王。といえば、これ左側は駅だったよな。行き過ぎた。児玉は多分空いてんじゃないですかね。
光は光が少ないのか今。でも着きました着きました、下田伊豆急下田駅。ああ鳩屋、伊東駅ばっかり。ああ、17時16分がいいわけですね。よいしょと、16時42分今出るやつがあるな。あ、そうそう、カフェドサンコだ。そうカフェドサンコ、ちょっと時間的に、なんかいきなり私だけで行くのも気が引けて、私なんたって顔見知りですから。ん、顔見知りというか人見知りだよ。ないって言うんだよ。まあ顔見知りだけども、顔見知りで会ってるけど、ないって言うんだ。一体都会風の駅だな。結構綺麗なんですよね。あ、足湯がある、足湯があるな、足湯があるな。あ、うわぁ、何このメッカ。これちょっと場所取りが大変だな。電車の中での場所取りが大変だ。なんじゃこりゃ。今の女子か、どうしてしたよ、確か。なんじゃこりゃ。多すぎる。よいしょ。音量でかい、音量でかい。聞こえるの、本当に聞こえてます。よいしょ、一つベンチが空いてました。そこまでありますね。多いですね。よし、じゃあパッキングするか。なんだこりゃ。あれ、あ、ちょっと待ってください。前、あの大野山で会った林道太郎さんです。あの6ビリヤードのボールみたいなの6って書いてある人です。6番の人です。今日1人になったんですか、皆さんと。あ、そう、ここ着いたらなんかいっぱい自転車の人がいて、なんじゃこりゃって言ってたとこです。え、皆さん何時のに乗るんですか。え、17時6分とかのやつですか。違う違う、とりあえず私はパッキング配信を今からやります。で、今日どこ走ってきたの。今日は東伊豆。今日は東伊豆の方を回ってきたそうです。こんなとこでこのタイミングで会うとはすごいですね。配信上特に今のところ問題ないですかね。ビアキンしました。で、結構空席空いてるという情報を今よ、あの耳に挟みましたよ、小耳に。
周りに聞こえなくしてるから私にも全く聞こえないんですよね。始発駅だから中山まで2時間以上かかると思います。3時間かからないかな。うん。で、特に大丈夫かな。なんか コメントが聞こえてないばかり見落としとかあったらと思って。ペットボトル。
というわけで完成です。よっと。というわけで、時間53分だからまだ特急のやつも検討する時間ありますね。というわけで、このベラベラ喋ってるヘルメットもこの中入れなきゃいけないんで、放送はこれで終わります。で、終了ボタンを押せるかどうか確認してからさよならって言おう。あ、押せる。普通に終了できる。じゃあありがとうございました。また振り返りは多分今日じゃなくて明日以降になると思います。それでは。じゃあ GoPro もここまでありがとうございました。